メだな。遊びたいけどね。お座りして待ってるわ。お座りして。お座りして。ここいっぱいいる。朝はどうですか？結構散歩とかする？朝も昼も夜も1日4回か5回ぐらいしますよ。そんな歩きます。大体20分ぐらい。そう。結構馬力あるからね。そう。だから昨日私引っ張られて頭打ちましたって。あらあら。ここムチ打ち。あらあら。ほら、チュッチュだよ、チュッチュ。匂い嗅ぎたいんだ。ランマルだよ、進次郎、ランマル。ね。またそういうことする。ランマルお金がむじゃん。お金よ、赤ちゃん、赤ちゃん。ねえ、ほら、逃げていくランマルが。ワンワン言うから。すんちゃん、ワンちゃんとお友達だろ。ペロペロラニカや。ほら、立ってるねっか。立ってと違うか。隠れた。ランマル隠れちゃった。ほら、ね遊ぼうって。遊ぼうってえ、気になるんだけどね。気になる。ちょっとね、一緒に歩いてみたい。一緒に歩く感じで。ワン